ハローハローハロー、皆さんこんにちは。ティンカースチャンネルへようこそ。Welcome back to my channel。皆さんいかがお過ごしでいらっしゃいますでしょうか。今日もですね、早速次の予言の方をお伝えしていきたいと思います。前回がブログナンバーが126話目でございましたので、今回は2024年2月の7日に配信されているジョセフ・ティテルさんの動画、出来事サイキック予言スーパーボールが危ないという回のご紹介をさせていただきたく思います。これは私の thinkerschannel.com のブログ回127話目でお伝えしている内容になっております。今回、フットボール、アメリカンフットボールの祭典、スーパーボールというのが2月にですね行われるんですね、毎年。でいろいろね、その時にだいたいペプシがスポンサーでいろいろねシンボル的なものがこう繰り広げられたりするので、なんかそういうメッセージ性がすごいものをですね、いつもスーパーボールにぶつけてくる傾向があるんですね。そのディープのステートの方々といいますかね、そういった上の人たちの意向が結構反映される、オリンピックもそうかと思うんですけれども、そういうのがあるのではないかと、陰謀論会といいますか都市伝説会ではこうちょっと話題になったりするんですけれども、もちろんジョセフさんも、そのことをですねお伝えするためにタイトルに、スーパーボールが危ないということでタイトルをつけている回になっておりますが、tinkerschannel.com の127話目ではお米の国、この国の裏の顔と試練というタイトルをつけて私はお送りしています。で、主にジョセフさんのこの、予言会のご紹介をさせていただいているんですけれども、動画では、やっぱり全部お伝えすると長くなってしまうので、大事な部分を、ちょっとですねかいつまんでお伝えをしていきたいと思いますので、もしフルバージョン全部知りたいよという方はぜひとも私のthinkerschannel.com の127話目の方を読んでいただければと思います。でその、ブログのリンクというのはこの動画の概要欄の方に、載せておきます。で携帯電話、スマホで見られている方は概要欄どこだろうっていう方もいらっしゃるかもしれないんですけども、動画を見ているその下にその他というふうに薄くグレーでこう書いてあるところをピロピロっと開けていただくと、それが説明というか概要欄が書いてある概要欄になりますので、そこを見ていただければ関連リンクが全部載っておりますので、ぜひとも確認をしていただければと、有効活用していただければと思います。でもちろん私の番組では答えを皆さんに提供しているわけではございません。これが正しいんですということを皆さんにお伝えするわけではなくて、皆さんにあくまでも考えるきっかけをお伝えしているだけでございますので、もちろん予言なので現実になるもの、現実にならないもの、現実に数年かかるもの、ジョセフさん本人がおっしゃるには2、3年かかることが多いんじゃないかというお話ですけれども、もちろんその世界線によってはすぐ直後に起こる場合もあったりとか、その実現してしまう時期というのを当てるのはジョセフさん的には難しいとおっしゃっております。ただ、たくさんのですね世の中の流れをつかむヒント、世の中の流れをつかむヒントというのがすごく予言にはあると私は個人的に感じています。で、考えもしなかったな、そんなことって起こるのかなとかいろいろこう考えて探ってみたら、そういう傾向がもしかしたらあるのかもしれないという展開に世の中がなっていたりもするので、そういう調べるきっかけになっていただければと私は願いながら配信させていただいております。それでは今回の127話目のご紹介をさせていただきたく思います。まず最初のトピックは、ウィリアム王子が国王になる日が近いという予言。とても大胆な予言ではあるんですね。この間やはり新しい王様が王位についていらっしゃったばっかりなんですけれども、早くもジョセフさんはいやもうすぐに息子の方に変わる日が近いという予言をしていらっしゃいました。
ジョセフさん曰く、次にウィリアム王子が王座に継承するというのは、現国王はもうすでに決めているはずです。そう遠くない未来にそれは実現するでしょう。まずは短期間ウィリアムに王位を任せるということをするかもしれませんが、それは短期間ではなく公式になるとスピリットは教えてくれています。というスピリチュアルメッセージがあったというふうにジョゼフさんはおっしゃっていらっしゃいました。これはね、あくまでも予言というかスピリチュアルメッセージなので、実現するかどうかわからないんですけれども、もしかしたらそういう雰囲気が流れてくるかもしれないので、それもですね、計画のうちかもしれないので、世の中の流れをつかむ有効活用していただければと思います。で、これは結構何回か言ってる予言かもしれないんですけれども、バッキンガム宮殿を激震させる大事が起こると2月7日の日におっしゃっておりました。で、私がこのブログを書いたのが4月14日なんですけれども、今もう6月6日になっておりますが、4月14日の時点で、数週間前にキャサリン妃が、大病を患っているということを公表なさっていらっしゃった時期だったんですね。ですが、その公表したビデオが、王室が公表していたビデオが、ディープフェイクなんじゃないかという物議を結構醸していたんですけれども、2月の7日時点でジョセフさんはこんなことを実はおっしゃってました。バッキンガム宮殿とイギリスという国自体が大揺れになるという事態ですので、ウィリアム王子が王位を継承しないなど、それぐらいインパクトがあることがもしかしたら起こるのかもしれません。王女が継承するという事態も見えているので、あり得るかもしれませんというふうにおっしゃっている意味深なね、スピリチュアルメッセージを残していらっしゃるんですけれども、今のところね、そんな事態は、沈静化というか、そんなに今ね騒がれてないんですけども、キャサリン妃はどこだということであまり全然姿を見せないので、なんかね心配の声が上がっていますけれども、2月7日の放送の時点ではジョセフさんはそんなことをおっしゃっておりました。そしてドイツ・ハンブルグで大停電が起きるという予言もしていらっしゃいました。ちょっとね話題が変わるんですけれども、サイバーアタック関係なのかもしれないということで、ジョセフさんが今回の配信でサイバーアタックで停電になるというお話をしている時に、急にですねドイツのハンブルグが停電でカオスになるという感じがしてきたとおっしゃっておりました。そして、さらにはニューヨークが洪水になるという予言もしていらっしゃいました。これもね結構前からしている予言で、去年ぐらいかな。で、この日にジョセフさんが予言していたのがニューヨークで起こるさらなる洪水の予言。この間ね小さな洪水がニューヨーク州でありましたけれども、ニューヨークでは昨年9月頃に洪水が発生していましたね。なんと現在その兆候は出てきているというふうに言っていたんですね。15 minutes city の計画が失敗するという要件。皆さん、15分シティって知ってますか？ 15 分以内で回れるように循環できる都市づくりをしていこう。まさにスマートシティのような街っていうのを世界各国いろんなところにどんどん増やしていこうという動きがあるんですけれども、都市伝説界ではですね、この、計画と世界中で起こる山火事が関連してるんじゃないかということもささやかれています。事実はね、わからないですが、ちょっとねやっぱり匂ってます。例えばチリとかでも10万エーカーを焼き尽くすなどの大規模火災が発生していましたし、この間もう一回チリで山火事ありましたけども、あれはなんか放火犯が捕まったとかで報道されてましたけれども、実はこの世界中で燃えるところというのは
必ずって言っていいほどスマートシティを作ろうという計画があるんですね。で、ハワイもそうですし、あと、どこでしたっけ？あ、能登半島の方もね、スマートシティ近くにできるっていうこともありましたし、あれも地震ですけれども、火災がね、大規模に発生して、いまだに復興がそんなに進んでいないという事態になって、さらには先日ね、また大きなマグネチュード5ぐらいの地震が発生してましたので、本当に落ち着かない状況になってしまっているみたいなんですね。で、ジョセフさんがこの時おっしゃってたのは、この流れは15分シティを構築するための暴挙でしょう。今回のチリの件もそうだと思います。しかし、スピリットが教えてくれているのは、世界中で構築されている15分シティ計画は失敗に終わるということです。人々が覚醒するので、計画は難航するのですとおっしゃっておりました。これが2月7日の時点でのジョセフさんの発言なんですけれども、確かにね、人々の動きが世界中で活発化してると思うんですね。やはりインパクトがあることが起こったじゃないですか、2020年から。で、それが沈静化したんですけれども、今度は薬害とかあるのかないのか、そういったところで世界中が揺れている。そして人々が立ち上がり、抗議活動、デモ行進とかそういうのを起こしている。今までそんなね、世界中で同じ話題に対してデモが行われるというのがそんななかったと思うんですよね。特に薬害とかで一斉にね、皆さん立ち上がって、多くの方が立ち上がってデモ行進をねするというのはなかったと思うんですけども、それが今顕著に見られますよね。この間の5月31日の日本で、ね、国内最大規模とも言われている4万人以上が列をなして集まって、行進をした。でしかももう人がいっぱいすぎて行進の入場ができなかったという方も野外にもかかわらずいらっしゃったり、そういった方はもう独自にやっぱりプレートとかね、その抗議の、看板とかを持っていらっしゃる方もいたので、独自にですね、道端で抗議をしているっていうこともありましたけども、これもね、日本人は本当にしっかりしているので、礼儀正しく平和にですね、抗議活動が行われて、すごく私はね、大成功だったんじゃないかなと思います。で、一つのね、目標に向かって皆さんが力を合わせたというすごくプラスのパワーが溢れてたものだと思うんですね。で、私も日本にもまだまだ希望があるなという気持ちになりました。で、4月13日にもデモ行進が日本でありましたけれども、それよりもね、多くの人が集まって、こうしたことにね、対して立ち上がっているわけですけれども、ちょっと濁しながら言ってますけれども、皆さんね、察していただきたいです。テレビでね、報道されていないことなので、このデモ行進があったことすら知らないっていう方がすごく多いと思うんですね。で、私のこの YouTube を見ている方っていうのは、おそらくこういったね、都市伝説とか陰謀とか謠言とかそういうものに興味がある、とてもオープンマインドな方々が多いと思うので、それをね、知っている方がほとんど多いと思うんですけれども、知らない方っていうのはですね、知るということをまず、していただくためにもですね、ティンカースチャンネルとしては皆さんに考えるきっかけ、こういうことが世界中で実は起こってるんだよっていうことをですね、ちょっと紹介をしてご自身で考えていただきたいとは思っています。そういうことでジョセフさんが言うには、人々が覚醒するので、この15分シティというのは計画は難航するというふうに予言していらっしゃいました。そしてニュージーランドに噴火が発生するということですが、小さな噴火が起こるということなので、そんなに心配はないと思うんですけれども、もうちょっとね、今ちょっとすごく気になっているのが中の東の問題ですね。ジョセフさんが予言していたのはこちらになります。
い丸ん、丸の中にはら戦を仕掛けようとするお米の国ということで、その中の国のい丸んという国に戦をさせたくて仕方がないのがお米の国というふうにジョゼフさんはおっしゃってます。ジョゼフさんがおっしゃっていたのは、お米の国はロの国とい丸んと戦がしたいようです。い〇〇 L にもバックアップしてほしいようですが、お米の国がい〇〇 L にコントロールされているので、このエリアはかなり戦が悪化します。スピリット曰くい〇9の国境の内側で花火が散った時が合図になり、その火花が散った時が合図になり、その時にバックアップするものが参加するというふうに言っているとおっしゃっておりました。なので何かがい丸くの国境の内側で仕掛けられて、それが合図になって、い丸んとロの国というのが巻き込まれた形の戦が発生するのではないか。これが影の立役者といいますか、影で仕掛けているのがお米の国だということなんですよね。でそしてその影に、ちょっとね姿を現すのが二枚舌であるサウジという予言なんですね。ジョセフさんのスピリットが言うには、サウジには気をつけた方がいいという話をしているそうで、なぜならサウジは二面性を持っているので、それが判明することになるということらしいんですね。だからどっち側につくのかっていうのはちょっとよくわからない感じの立ち位置を維持して、それが明るみになっていくのが将来的に見えるよというお話です。今はねサウジブリックスとかに加入したっていうことがありますし、なんかねいろんなところに手を出してますけども、正直ねどの立場なのかっていうところはわからない二面性があるよっていうことをおっしゃってました。でここから過去繰り返される予言があったので、ちょっと読み返していきますけれども、過去にされていた予言、人々の精神が蝕まれていくという予言がありました。なぜかというと、今後地球が大きく変化、アセンション、その地球の精神状態、精神レベルが上昇していくことが予言されているんですけれども、その中でそのレベルアップについていけない人々、この人々はその、いろいろな変化がやっぱり起こっていくんですけれども、それを拒絶したりとか、そういったものを受け入れられない人というのが一定数やっぱり出てきてしまう。で自然と調和できない方々っていうのも一定数いる。そういった方は、苦しく感じてしまうっていうのが常だそうで、多くの人もまた覚醒するんですね。アセンションをしていくんですけれども、その反面、そういったちょっと苦しんでしまう人が出てくるので、ジョセフさんは基本的に皆さん一日一日一瞬一瞬今という時間を大切にハッピーに生きて、波動をね良くして、いいこといい行いをして、やっぱり愛を持って一つ一つに接して自分をめでて幸せに生きましょうということをね基本にしているので、基本メッセージとしているので、それをねできていれば問題ないと思うんですけれども、やっぱりそうすることによって自分自身もハッピーになるじゃないですか。世界がどうであれ、やっぱり自分の精神というのが一番やっぱり健康ではないと周りも幸せにできないので、それをね気をつけてくださいという話をしてました。でユーフラテス川の枯渇の予言というのもまたしてまして、ユーフラテス川が2025年までに枯渇するという予言をまた追加で言ってました。で悪魔の世界とつながるポータルが開いているということも今状況としてねもう一回繰り返しおっしゃってましたけれども、過去にもこれは言ってまして、実は悪魔とつながる魔界のポータルゲートというのが開いてしまったというふうに前言ってたんですね。でこの時に2月7日に言ってたのが、悪魔を崇拝しているエリートたちはそのゲートを使って人間にその悪を送る儀式のようなものをしています。ハリウッドスターなどがそれのいい例でしょうとおっしゃっておりました。これはねどういうことなのか、自分でね察していただきたいんですけれども、それぞれ
次、王様はそう長くは続かないという予言、さっきもお話ししてましたけれども、王様自体体調を崩されたりとかそういうことが起こるんではないかとおっしゃっておりました。なぜかというと彼自身が、この自分のね王位というポジションというのを本当は受け入れたくないというふうに思っているとジョセフさんはスピリチュアルメッセージとして残しています。で彼は2027年、彼の9の波動の年までにはちょっと王位から外れるかもしれないということを予言していらっしゃるんですね。でそしてラスベガスに、災難が訪れるという予言もあります。これもですね過去にしていたんですけれども、昨年にサイバー攻撃が起きたという事件がラスベガスはありましたけれども、その時にスピリットが言っていたのはより大きな災難がラスベガスには訪れてしまうという予言をしていたそうです。2月7日に言っていたこととしては、ラスベガスのことになると過去に起きた銃事件とかそういったことをねスピリットが見せてくるんですけれども、そのような事件がもしかしたらまた起こるのかもしれません。しかしはっきりとはまだ分かりません。はっと驚くようなショッキングなことでもあります。誰かが生き返るとかそういったことも起こるかもしれませんと、ちょっと意味深なことを予言していらっしゃいました。今後ねラスベガスどうなっていくのかっていうのもちょっとね余裕がある人は見ていただきたいんですけども、スポーツイベントにて悲劇が起こるという予言も出てます。特にフランスのスタジアムで悲劇が起こるという予言は以前からもしていますけれども、ベガスでもそのようなことが起こるかもしれないということを言っていて、今回2月7日2月8日かに、スーパーボールが行われて、2月にスーパーボールが行われて何事もねなくこう平和に閉幕をしてましたけれども、フランスのスタジアムで災難が起こるかもしれないということは今回もおっしゃっておりました。そして事件は内側から起こされているということもジョセフさんは今回おっしゃっておりました。これは何のことかというと、お米の国の連邦機関〇〇が脅威だというふうに大きく、情報を世の中に流すと、それがあった時は彼ら自身をまずは疑った方がいいということをジョセフさんはアドバイスしていらっしゃいました。ジョセフさんがおっしゃっていたのは、中の国によるサイバーアタックがお米の国インフラに仕掛けられる危険性があるという連邦機関の発表がありましたけれども、まずは彼らの情報を疑うことも大事です。しかしこのサイバーアタックは発電関係で起こりますので、しばらく停電をする地域が出るかもしれません。夜に発生する気がしていますとこの時おっしゃっておりました。まだねそういったことは起きてないと思うんですけども、起きてますかね。起きてる州に住んでいる方がいたらコメントいただきたいんですけども、まだ起きてなさそうなので、そういったことがあったらもしかしたら身内がやっているかもしれないということをジョセフさんは予言していらっしゃいました。であとはカリフォルニア州の地滑りの話題予言っていうのは、最近毎回のようにしてるんですけれども、今回その2024年2月7日の日の配信でもおっしゃっておりました。ジョセフさん曰く、私が見たビジョンでは海岸線の山の斜面が海岸線道路に向かって崩れて落ちていく光景が見えましたとおっしゃっておりました。でこれにもしかしたら関連しているのかわからないですけれども、前々から予言しているのがハリウッドのサイン、その崖にハリウッドって書いてある有名なサインというボードが崩れ落ちるのではないかという予言ですね。カリフォルニアで起こる地滑りが、湿気雨などが多くなることで、連想されますけれども、そこでジョセフさんの視聴者から実はハリウッドのサインが地滑りで崩れるのかどうかっていう質問があったそうなんですね、コメントで。でジョセフさんがそれについてコメントしてました。その可能性もありますが、私が感じたのは地震のようなもので崩れるということです。そしてもう一つ象徴としているのがハリウッド業界の崩壊なのではないかと感じていますとおっしゃっておりました。なので実際に地震で壊れてしまうというビジョン、そしてその意味をやっぱ抽象的に捉えると、ハリウッドという業界の崩壊っていうのも物語っているようなことが起こるんじゃないかとジョセフさんは予言していらっしゃいました。
そしてカリフォルニアの話題続くんですけれども、カリフォルニアに洪水が起きたら大地震が来るという予言がありました。これもですね、以前から言っている予言なんですけれども、2月7日にも繰り返していました。ジョセフさん曰く、私の記憶が正しければ、以前私が予言したこととして、カリフォルニアが洪水にあったら、その後地震が起こると伝えてあるはずですと、やっぱリマインダーのようにね、また発言していらっしゃいました。で、サンフランシスコの橋が壊れるという予言もこの時していらっしゃいました。これはね、地震によるものでそれが起こってしまうということなんですけども、ジョセフさん曰くサンフランシスコのゴールデンゲートブリッジが大きく揺れているのが見えました。これは地震によるものでしょう。スピリットが言うには修復作業のため橋が閉鎖されるらしいですとおっしゃっておりました。そして最後の予言、大規模逮捕劇が起こるという予言です。以前からちょくちょく頻繁にシェアしていただいている予言なんですけれども、もう聞き飽きたという方もいらっしゃるかもしれませんが、2月7日の日にもう一度言ってました。人の売り買いなどの悪質な犯罪により、有識者や CEO など多くの有名人、著名人が逮捕されるという予言です。ジョゼスさん曰く、ショッキングな逮捕劇になるでしょう。特に来年2025年に起こりそうです。この逮捕劇で明るみになる真実は世の中にショックを与えます。覚醒する人がそれで増えるでしょうとおっしゃっておりました。やっぱね、この数年は覚醒、そして地球全体の変化、人々の心の中の変化ですとか、いろんなことがね、巻き起こっていくんじゃないかっていうのをね、今現在私生きていて感じる部分でもあるんですけども、皆さんはどう考え、どう感じますでしょうか。もしね、インスピレーションがあったら、ぜひぜひご自身で調べてみてください。はい、今回も長々聞いていただきましてありがとうございました。ちょっとね、キャッチアップしなきゃいけない状況ですし、ちょっと私のね、事情で、結構ね、動画のアップが遅れてしまっていたので、これを回避すべく、ちょっとね、しばらく簡単なラジオ形式でお送りしますので、情報を知りたいよっていう方は、作業中のお供にできるように、耳で聞いて理解できるように、する形の配信となりますので、ぜひとも、ご了承あらかじめご了承いただければと思います。今回の動画良かったら、グッドボタンでサポートの方よろしくお願いします。今回の動画いかがだったでしょうか。よろしかったらグッドボタンでサポートの方よろしくお願いいたします。そして私不定期で投稿しております。フォローアップなるべくしていきたいっていう方はですね、ぜひともチャンネル登録よろしくお願いいたします。で、私本当に小さな番組ですので、一回ね、手放してしまうと、私にもう会えないという事態が発生することがほとんどだと思います。もう一回きりになってしまうかもしれないので、ちょっとでもですね、気になるっていう方がいらっしゃいましたら、チャンネル登録だけでもしていただければと思います。よろしくお願いいたします。はい。ジョセフさんご本人の動画の方ももちろん概要欄の方にリンク貼っておりますので、ちょっと照らし合わせて見ていただければと思います。ただね、英語で結構1時間ちょいの放送になるので、聞くの全部理解するの大変だと思うので、大変で時間がないという方は、通勤のね、時間がある時とか、そういう時に私のブログでどんなことを喋ってたのかなっていうことをですね、ちょっと目次を見ながら確認していただくことも可能でございますので、そういった形で、活用していただき、またインスピレーションがあった場合はですね、ご自身で調べて追求してみてください。追求しだすとね、結構面白いと思いますので、ぜひともトライしてみてください。今回も長々聞いていただきましてありがとうございました。Thank you very much for watching. Thank you very much for listening. Tinker's Channel でした。それではまた次週128話まで。See you next time. Bye bye. Much love.